土と炎の町と言われるほど焼き物の町として有名な愛知県常滑市。この町は古くから良質の土に恵まれ、多くの優れた陶芸品を生んできた。昭和52年、今年は蛇年。これにちなんだ蛇の置物が盛んに作られている。手作りの作業では需要に間に合わず、作業工程の多くが機械化され大量生産されている。置物の材料は朱泥と呼ばれる土を使う。この作業だけが人の手によって行われる。形をきれいに整えて化粧をさせる。最後の仕上げは電気釜。見事に近代的な置物に変わる。しかし時代は変わっても、ひたすら常滑焼の古い手法を守り続けている多くの陶工家たちがいる。前川茂月さんもその一人である。陶芸の世界に入って45年、土一筋に生きてきた。今一つの作品に取り組む。指先が土くれの上を走る。土との無言の対話が続き、やがて蛇はその姿を徐々に現してくる。900年の伝統を持つ常滑焼、今もその心が受け継がれている。